真夜中に一人きり冷蔵庫を開けて、窓開けて虫の声を聞いて、スプーンに乗せたアイスがゆっくりと溶けてゆく。それを見つめてたら胸がキュンとした。いつから私は私を作ったんだろう。冷蔵庫の扉を閉じる勇気もない。不安な気持ちが一つ胸の中を巡る。変わり映えのないこの日々を傷つけよう。窓の隙間に見上げた黄色い満月は、私に気づかないふりして雲に隠れた。君がそこにいるなら私は歩けるわ。か細く漏れる光、私を照らしてくれって叫んだとしていつも願ったとしていつか不安定な距離も飛び越えてこよう。一つのため息も残さないで、私という輝きを放つ。